今日はたまにはトークの回っていうのでちょっとおしゃべり動画を久々にあげようと思います。で今日はちょっとなんか4つぐらい話そうかなと思ってて、まずは付き合って6年目に来月4月11日うろ覚えの2人なんかどっちやねんってなってたけど、4月11日で6年目に突入するということで、そうなんか自分たちも6年目は初めて付き合って、そうね、私も最高4年だったし、ね、僕はもう2年半ぐらいなんで、まあ多分年齢的なこともあったりとかして落ち着いた年齢になったかっていうこともあると思うけど、なんか改めてうまくいってる理由って何やろっていうのを2人でちょっと喋ろうかなと思ってます。であと2つ目がマンションを購入してもうすぐ1年経つんですけど、なんかそれについてどうなのっていうのを話します。3つ目がトーマくんですね、が来て4ヶ月経ちました。でそれについても話そうっていう話と、最後にユリアさんの今の介護状態。もう介護始めてさ、結構長いけど多分もう 2年ぐらい経つかな、だけどその話をちょっとしようかなと思ってます。というところでまず1個目の、付き合って6年目に突入するんですけど、なんかうまくいってる理由って何だと思う？うまくいってる理由？理由っていうかうまくなんかそう要素みたいな、一緒になって住み始めて、いろいろ思うことはあるわけじゃん。でもその中でも、わしは、多分あんまり言うタイプじゃないよね。溜め込むよね。溜め込んで爆発して何が理由かも分からず、なんかほんと戦争みたいな急に爆弾投下されて、なんでこうなったんだろうと思ってもなんか理由が分かんないやつ。そうで3回に1回ぐらいで言うかな。でも言ってくるっていうイメージがない。でも言ってもマー君さ、言い訳言ってくるじゃん。言い訳じゃないよ。でもだってとかってさ、でもさ、あんたはさ、それで言ったら古虫じゃん。こうしてよって言っても古虫じゃん。絶対どっちの対応もしない、気をつけるわとかもないし、そもそもわしが言ったことに対して行動がないから、わしの言ったこと空気みたいな感じになってる。わしの今言いたいのは、だからわし3回に1遍ぐらいを言っとったわけよ。そうか。でもあんま言われてないから指摘するとこなかったよね。あんまり。いいよ。ないやろ。あった。でもそれはだってあんたも今わしが言っとるじゃん。どうぞ。でその3回に1遍言うぐらいにしとって、で毎回言ってはなかったなってなんか思ってももう一回やらせてみて、何やらせてみてっててかだってそっちでわしが今言っとるけど、で2回目あって、それでおやって思うじゃん。また2回目やるんだなって、それで3回目やったら言うようにしとったかなって感じ。そうなの。でも僕は言っていい？僕はさ、って思ったらすぐ言うよね。すぐ言っておかしいやろって言ってもあんた全部無視するじゃん。そんなわしはそんな生活してないから知らんとかさ、言うじゃん。全部拒否じゃん。でだから結果、僕は言ってすっきりしてるけど改善されない、あなたのベースで考えて僕をそっちのベースに合わせようとするじゃん。そうよ。でその行動に僕が対応しないと怒るじゃん。また怒りまたから3回とか言うって言ったじゃん。ってことはそうじゃん。自分のベースの方に持ってこようってしてるから、言わせてもらうとなんかあなたの方にわしは歩み寄ってるっていうことです。大きく言うと。だってあなたは変わらないんだろ。あなたも変わらない。あなたはわしは変わってます。あなたも変わらない。変わってます。でも 100% 合わせなくてもいいじゃん。でもさ、ちょっと思ったんだけどさ、これさもう全然ちょっとそれるね話が。マー君さ、最初の頃ドライヤーのかけ方とかさ、洗顔の洗い方とかさ、だってさ、それはやして。何？言わせん。だってさ、ドライヤーとかさ、人それぞれじゃん。そうやけど乾かし
傘乾かし方なんてさ、誰でもさそれぞれあるわけじゃん、でしかもさ洗顔なんてなんかしっかり泡立ててとかそういう自分の加減でやるわけじゃんさ、わしは別にそれでいいと思ったんだけど、いいじゃん言わんでもと思うよ。でもそれに対してアンサーするとさ、まず髪の毛さ、いつも思ってんけどさ、乾いてないよ地肌が。違うあれは、お風呂出た後に全員だって汗出るわけじゃん。そうやけど、後でかゆいって言って塗るじゃん、あの時も濡れてもいいよ。じゃあ汗が出とるけどそうやけど、そんなでも完璧に乾かせるわけないんだよね。そうやけど、なんか表面しか乾かしてないし。乾かしてるもん。本当に？まあでもう一つ洗顔で言うと、めっちゃなんか急にさ、肌あれが気になりだしたりとかさ、それをなんかこう一定期間であるじゃん、あんた急にパックとかしだしてさするじゃん、気使っとんねんだらさ、洗顔気をつけろやって思って言った。いいじゃん。洗顔が一番大事だもん。だけどわしはわしなりの洗顔のやり方でやってるわけだ。そうで、だから今ジェルに変えたじゃん、あれはジェルだったらちょうどよく、もう下手くそな人でも綺麗に変われるから、言い方よ言い方よジェルに変えたの。髪の毛はもうハゲるならハゲろって思って、どうぞ。いいよ、別にマークよりハゲてない。うさいわ全然ちょっとそれどんな、こんな感じで言いたいことをお互い言って、でもなんか後腐れがない時が多いよね。なんかその言い合って、もうこれなっちゃあかんわって多分どっちかが思って、シュッて終わるよね。まあいいやって最後はね。そうっていう、そんな感じで、そうだから言いたいこと我慢しない、我慢しないで、あとあれやね、期待しない。期待しない。期待はするかな。期待ちょっと半分するけど、まあいいやぐらい。結局はまあいいかなみたいな。そうだから100% 自分の思った通りに変えないみたいなね。だってなんかどっか行く時もさ、すごい結局喧嘩するじゃん、し、だからで2人で出かけた時に僕がちょっとこうあるお店が見に行きたいって言っても、なんかすごい嫌な顔した時あったじゃん昔は。昔はね。今はなくなったけど、だからもうその時は僕思ったんよ、もう会社帰りに一人で行こうって、それがいい。うざ一緒にいる時はもう完全あなたのペースだから。そうかね。そうよ。そうやないね。そうよ。だってしかもなんかいなくなるじゃんあなた。買い物しててさ僕がレジしててさ、あれマジ腹立つ。大体わかるじゃん、わし。わかんない。おるとこ。わかんない。そうだから GPS つけようかな。そうだね。そうじゃねえ探さなかよ。で、あとはそんな感じだよね。あとなんだろう。で、あとなんか食はなんか合ってるようで合ってないじゃん。でもそれはそれでさ、なんかうまくやってんじゃん僕たち。僕はしれっと食べたいものがあったら、2人で過ごさない時間の時に食べるっていう。あなたも同じことしてるじゃん。僕が飲み会ですって言ったらさ、お腹壊すぐらい辛いラーメン食べたりとかしてさ。まあね、確かに。そうだからなんかあれだよね、その一人になった時の時間の時に、なんか一人でできないことをちゃんなんかやってるみたいな。でも2人で食べに行ってもさ、まあマークがハンバーガーとか好きじゃん、まあ食べに行って、で次はラーメン食べに行こうみたいな、なんかそういう別に決めてはないけど、なんか前あれだったけんじゃあ次こっちしようみたいな、なんかそういう雰囲気でさ。そうね、雰囲気そういうのあったの。僕はもう完全にあなたの気分に従ってたけど。そうでもハンバーガー食いたいとか言うじゃん。そうだから言ってみるっていうのをやってた。いつか当たるだろうって、こうした方がなんか楽だろうなって気持ち的に、なんかすねられるよりマシだしとか。そうでもなんか6年目に入って、っていうか今年に入ってすごい思ったのは、なんか感情のコントロールできるようになってきたじゃんあなたが、なんかそこがすごいなと思って。何様や。いや僕は昔からできてたからさ。私もできとるよ。できてないできてないできてない。なんで嘘言うの。なんでマークにそんなこと言われなきゃいけないのよ。だって1週間怒ってる時とかあったじゃん、昔。あったっけ。あったよ。イラッとしたことがあって、なんかそれをなんか何回も何回も同じことを考えるようになったのあなた、ずっと。なんか人間途中でそれ言うのやめるんだけど、あなたは思い出すのよ。
憎しみがこもったみたいね。なんかそこがすごいよね。サソリ座の怖いとこよね。サソリ座じゃなくてそのシワのせいじゃない。サソリ座はね執念深いよね。そうなんだ。はい。気をつけてください。そうでもそれが急にだよね。スライで多分仕事も落ち着い今のね、とこに転職して、金銭的にも安定したし、あとはなんかその職場環境もありがたいことに、落ち着いているので、だいぶ気持ち的には楽になったね。でもさ、それってもう去年に治りそうなのにさ、なんか年末年始で一回大きいのあったじゃん。あれ年末ね。そう年末年始にかけて、だから31から2日までなんかすんごい不機嫌だったじゃん。急に。あったね。でずっと寝てたじゃん。寝とった。その3日間ぐらい、夢のような寝正月をしてたじゃん。風呂も入らず。風呂はこそっと入ってるね。夢で入った。夢で入ってる。来たね。なんで怒ったんだろうわし。覚えてないでしょ。僕も覚えてない。すっごいちっちゃい理由だったよ。そう多分わしあれだったんだろうね。お腹空いとったか。いやそうだよね、やっぱりなんか眠い時とさお腹空いてる時はさ、なんか怒りやすいよね。眠い時は特に腹が立つ。眠い方がそうなの。今初めて知った。だってもう眠い前とかほぼ喋ってないじゃん。喋ってない。早めに言って。何がこういう時不機嫌になりますっていう自分で分かってるやん。分かりません。本当に分かってないの。今喋ってとりあえず、こんな感じで言いたいことを言い合うのも大事だよね。ね。あとさ、これ秘訣なんかこううまくいってる理由っていうか、兄弟構成的に真逆なんですよ。真逆っていうか、真央くんが長男一番上の妹ちゃんじゃん。でわしは姉の末っ子の長男じゃけんさ、なんかこう一番上の長男と一番下の末っ子長男で組み合わせ的にいいかもね。確かにそう構いたいタイプじゃん。なんか一番上って構いたいっていうかなんか口出したいよね。そうでわしは多分自分から喋らんしっていうのでなんかわしが黙り込んだらマー君が話しかけてきてみたいな、そういうなんかこう多分末っ子とかだったらさ、なんか多分お互い喋らんくって、それが居心地よかったらそのまま続く人もいると思うけどさ。まあね。確かになんか兄弟、あとはあれやんね、その家族構成が似てるからさ。そうだね。なんとなくなんかその、なんつうの暮らし方じゃないけど、なんかこう違和感が少ないっていうか、なんか多分そういうのもたまたまなんかねあって相性的にあるのかなと思ったりするよね。それはあるかも。そう。あとなんかさ、その外見的なさ、なんかタイプっていうかさ、それはさ、なんかその 100% すっげえタイプの人じゃないじゃん、お互いけど。まあね。なんかそういうのもあるじゃないか。でももうなんか思うんだけどさ、めっちゃさ好きな人とさ、なんか結婚したりとかしてさ、普通の人も。なんかそれってうまくいかん気がするんよ絶対。で恋愛と結婚は違うって言うじゃん。あれはなんかすごい理解できるなと思うけど。確かにそれはあるね。だって恋愛した時さ、自分がすっごい大好きな人だったらさ、もう全部尽くそうとするじゃん。そうだね。自分をなんかないがし色にして、それでうまくいかないと思うけど、なんかものすごいドストライクじゃないからっていうのもあって、なんかお互いに優しくできるじゃないけど、なんか自分を大事にできて相手も大事にできる。なんかさ、イメージで言うと、恋愛結婚っていうかお見合い結婚みたいな感じじゃない？なんか連れ子いでしょ僕。そうですね。ゆりちゃんとけんちゃんおったけど、なんか昔もさお見合いの方がうまくいくとか結構長いって言うじゃん。見た目から入ってないっていうか。そうね。なんかそうなんとなく波長が合うなとか、性格が合うなみたいなところから多分お互いいいなと思い始めたところが、まあわしは後からちょっと減点されとんかなと思うけど。どういうこと？わし自分で思うのそのこと。で言ってくるじゃんか。何を？わしに言ってくるじゃん。外面すごいいいじゃん。外面はね。そう、外面すごく良くてさ、よくしすぎて疲れてさ、人と遊んだりとかした時もさ、一緒にね遊びに行った時とかは過ぎてさ、帰りの時死んでるやん。初対面の人とかは結構疲れるかも。でももう最初からさこのまま行きゃいいやん。無理じゃろ。
僕そういうのもちょっとわからん。僕だって最初から普通の自分で言ってるから。でも最近はね、ダセあれじゃないの、仕事でさ、知らない人にさ、のとこに会いに行くこと増えたからじゃない？いやでもそんな2人ぐらいしか会ってない。まあそんな感じか。だけど、ね、やっぱり恋愛と結婚相手の選び方っていうのは、あ、そうだね、性格っていうかね、長くいられる人と出会いたいんだったら、なんか性格だよね。じゃあまあ次行こうか。次マンションに引っ越してきて、もう1年ぐらい経ちますが、もうすぐでどうですか？でも前のさ時もそうやったけど、こっちの時もそうやけどさ、なんかあなたの職場がとか近くてさ、そうだね、なんかやっぱメインあんたなんやなってたまたまじゃん、今回になって引っ越してきての近くで見つかったっていうのは、で前はだって、そうか、住んでからか。そうだね。まあ前は僕も近かったからね。そうだけど別にそれはわしがメインとかっていうような感じじゃないと思いますけどじゃあそこら辺ちょっとカットしてもらって。で、引っ越してきたけど、居心地はやっぱいいよね。居心地はいいね。もう自分家っていう認識できた。もう最初からすぐできたよね。そう、なんかそうスッとね、なんか居心地もいいし、で僕は居心地が良すぎるがゆえに、在宅勤務がうまくできてません。はい。結局なんかさ、自分の部屋ができたらやりやすいとかって言ってたけど、実際できんかったね。そうね。やっぱ家だと。そうだから今はでもうちの会社が結構自由度が高いんで、週のほとんど午前中は在宅させてもらって、でお昼から会社に出勤することが最近は多くなったっていうのが、なんかやっぱ午後に集中する仕事が多いから会社に行って集中した方がいいと思ってやってるんですけど、で最近は忙しいから残業も増えて帰りがちょっと遅くなってるけど、で朝はユリアの朝のお世話とかいろいろもろもろあったりするんで、あとぶっちゃけると満員電車に乗りたくないから、そういうスタイルにさせてもらってる。嫌やね、満員電車はね。朝はどう？でも私も通勤自体はもう近いしね、いいよね。であとなんか住みやすさっていうか、なんかこの前の動画でちょっとこういろいろね改善したりとか、キッチンのね、そうしてるけど、なんかそういうのもちょっとずつ、僕の部屋もなんだかんだ2回模様替えっていうか、そうだねの配置をコロコロ変えてるんだけど、マー君結構やるよね。こういう風にしてみたらやりやすいかなとかって思ったらすぐしたくなっちゃう感じです。私一切自分の部屋変えてもないしね、そう折ることさえもあんまないよねいやマジでそれ思ってたよ。使ってないもんね。なんならあっちさ、在宅の部屋にしていい？ダメですてかさ、もうなんか自分の部屋のさクローゼットっていうか、その中に入れたものもほぼほぼ動かしてないし、切った時の当初だって僕がもう一回片付けたよね。そうだっけ？そうよ。じゃなくてそうだけ一緒に片付けたじゃん。そうだったっけ？そうだよ。もう自分がやってないけどさ、多分覚えてもないよね。やばいねでもね、やらにゃいけんなと思うよね。何を？一回。てかさ、一番ちょっと思うのがさ、なんか引っ越してくるときに、なんかとりあえず新しく自分の部屋にも家具買うって言ってさ、買ったじゃん、また棚を、窓側に置いてある棚。あれほぼ空や入ってないねあれもさ、いや入れたいなと思う。なのにさ、上ぐっちゃぐちゃやなあれ中に入れたらってここまで言って今日出たポンってはいっつってあれもやるにはいけんなと思っとるよ。本当に思ってるの？そうやろうかな、いつやろうかなと思って。じゃあこの後やる？まだいいかないけるんですけど、いやなんかね、やろうとして考えるじゃん。でここ何入れようかなってこう考えるじゃん。ゆっちゃん。ゆっちゃんおはよう。おしっこしたね。で棚の中にね、何入れようかなってこうそう考えてる間に、ちょっと面倒くさくなってきて、進まんっていう。なんかもうカテゴリーで決めたらいいんじゃないの？何に使うものみたいな、こうグルーピングって言ってさ、こう一緒に使うもの一緒にしまうんだけど、あそこってさ書道のさ、もの多いじゃん。書道のその中来るじゃん、たまに稽古に。その時に使うものをあそこに入れるとかさ、何やこ一緒にはい。
けるよ可愛い。だけどまあおいおいね、ちょっとまああそこの自分の部屋を片付けたいなっていうのはあるよね。なんかある？購入して1年経って。そうね。なんかでも最初にさ、ちょっともう家具ドンって買ってさ、そうね。もう最初にさ、もう本当にもう完成って感じになったじゃん。買い足したりとかしたけど、もう最初になんか完成していったから何を言いたいか分からなくなったそう。あ、でもお風呂入れた動画でちょっとちらっと映ったけど、やっぱ僕のそのなんか収納のやつとかも、ぶっちゃけ来た時に入れっぱなし、まあその分別っていうか箱に入れてあるけど、本当に必要じゃないものが結構たくさんある可能性はあるから、そういうの捨てたりとかはしたい。でもほとんど文房具だけど。あとなんかもうさ、わしらもうここのもうマンション購入したしさ、前の都内に住んでた時は、そこまでなんかこう開拓しなかったね。してなかったけど、こっち来てからはもう結構お店いろいろね、そうだね、行って、ね、いいお店探したりとか、そういうのは結構するようになったよね。確かに一つの生き方でしか行ってなかったところも違う生き方してみたりとか、意外と便利に行けるじゃんとかさ、分かっていて。そうね。あとなんかお店のさ店員さんがさ、いい人多いよね、ここら辺。なんか感情あるっていう人が少ない気がする。やばい人はいるけど確かに開拓とかしてるし。そう。あとなんか今まではなんかそういうお店とかさ、横浜市じゃんわしら住んどるのが、なんかこっちに遊びに来た人に、どっかいいお店ないって聞かれた時に、答えられるようになんかしたいなっていうのは思うよね。そうなの？そうなんや。だって家族がさ、まあこの辺に来た時に、なんかここのお店美味しいよとかさ、一緒にここ行こうかみたいなのとかさ、そうね。そのなんかさ、家の周りの美味しいところを言うのって友達とかに、なんかここまで来る人いないじゃん。まあね。横浜ってもうちょっと上の方もさ、みなとみらいとかさ、横浜駅のあたりでっていうことではないよね。まあそういうのも含めて。含めてか。まあメインはさ、結構わしら家族が多いけんさ。そうね。来ることが多いけん。そうね。なんか家族と行けるようなとこ、お店とかさ、いいお店探してとか、なんかそういうのも思って、結構開拓する意識は芽生えてきちゃって感じかな。そうなんや。意外ですね。あれじゃん、マンション購入してさ、ちょっといろいろハプニングがあったね。あれは忘れてたけど、なんか絶対あんただよね。何が原因は。僕が思うのはトイレかな。トイレだろ。そう、トイレだけよ。トイレ事件でそう、トイレ事件で、あれはちょっといろいろあったよね。まずトイレが、簡単に話すと、トイレが詰まったって話で、でなんかよくいろんな要因があるんですけど、まず一番は、トイレが詰まった理由は水圧、流す水の量が最新のトイレとかはすごい少なくて、なんか従来の10分の1ぐらいの水の量で流すっていう風になっていて、詰まりやすいっていうか、まずトイレシートは流しちゃいけませんっていうのが分かんなくて、で流しまくってたよね掃除の時に。そうトイレクイックルか。トイレクイックの掃除のやつを、普通に前の家でも普通に流しとったけどさ、流していたら、それが詰まったんよ最初。そうだった。そうで、本当だったら、ここのマンションのトラブル対応の窓口、サポートの窓口に電話したらよかったんですけど、なんか僕がちょっともうテンパってしまって普通の業者を呼んだんですよ。普通の業者呼んで対応してもらったら、なんかよくわからん、どんどん対応することを増やしていくっていう業者に当たっちゃって、最初なんか薬撒いてダメでした。で次なんか中の洗浄します。中の洗浄してもダメでした。で詰まってるから機械入れて掘っていきます。で掘ったら何メートルでいくらみたいなかかりますみたいな感じで、結局なんか10万円合計ね。でしかもさ、それで多分場所に電話してきたんだっけ。そう今来てもらって、で結局今10万円まで行って、でこの後高圧洗浄するんだったらもっと16万ぐらいのもう見積もりが書いてあったのよ。
えってなってじゃあそれはちょっとと思って電話してで一回ちょっと止めようかってなってそうそうでその時に見つけたよねわしが。そうでそれでマンションのねなんかちょっとちっちゃく書いてあったんだっけ、あそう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 そこの電話番号を見つけてそれでかけることにしたっていうそうそうそう10万円だけは払ったよね。そう払った。でも本当にねそう気をつけてください。そこはもう気をつけてもらった方が。普通の家とかにさ住んでる人ってそういう業者しか呼べないじゃん。そうか普通のお家だからね。でそういうなんか悪徳業者結構多いから本当にどう見分けるのかも難しい。そうね。で僕がちょっと電話したところは似せてたからちょっと勘違いしててでも後でちゃんと名刺見たらなんか名前違うと思ってそうなんだ。そうとりあえずなんかそういうマンションにこれから住む方とかはそう気をつけた方がマンションのそのサポートのところをちゃんと確認してそこに電話した方がそうね間違いないのでそうなの。一つだけなんかってもこのマンションでサポートのやつがさ前住んでた賃貸のマンションはもうサポートの電話みたいなやつがなんか超分かりやすかったよ。別冊でこうついてたけど今回のとこってもらった資料の中のページ結構めくってあったみたいな感じだったからなんかそこは自分が把握してないのが悪かったけど説明してもらったっていうサインをしてたからね情報量多いけどそういう大事なとこは聞いた方がいいかなっていう感じですね。はいなのでそのトイレクイックルを流さないことと業者に気をつけてっていうのともし最悪そのなんか詰まっちゃうっていう場合だったら多分そのトイレのマンションのあれで呼んだマンションの業者の人が水圧上げようかって提案してくると思うからそうね水圧上げた方がいいよね。で水圧上げたらそれからねそうなくなった。落ち着いたよね。でもさすごい思うんだけどさいつも詰まる時ってさあんたがした後でそれダメでしょ私出ないからそういうの。いやアイドルじゃないんだからアイドルとか妖精じゃないんだから LG なんて事務所 OK 出てないんでそれ事務所ないだろ MG なんで MG って何マグネシウムそこだけちょっと気をつけてもらえたらいいかなっていうことでちょっとお話ししました。はいじゃあ次ねトーマくんが来て4ヶ月経ちましたけどどうですか。今ちょっと寝てるけどトーマくんね最初さ来た時ガリガリでさどうだろうと思ったけどさ今本性をさあの頃のトマくんどこ行ったのっていうぐらいの人見知りしてたよ。多分痩せとったし体力的には多分落ちとったんだろうね。そうだと思うよ。だって保護された1ヶ月ぐらいだったでしょ。そうねでクレートのちっちゃい中で過ごしとったけんさ、結構怯えとったところもあったし性格的にねでなんかだけどその頃のトマくんは一体どうしたのっていうぐらい今はもう元気いっぱいでね 1.5 倍ぐらいの大きくなってマジでかくなったよね。重たくなった。パンツが最初 4S だったよ。そうだから子犬用ねだってほんとちっちゃいこんなパンティーだった。そう子犬用のパンツだったのが今 S 今 S か S までいったん。すごいよね。SSSS から SS になって S になったこの前だって SS 買ったらさ超ピチピチだったじゃん。そうでね本に苦しそうだったけん S 買ったじゃん。あとなんか背中の腰あたりかのなんか肉がボコボコしとるって謎のだからちょっとご飯気をつけなあかんなっていうのとあなたの方にそうね寝るときはわしいつも一緒。それ以外の時は僕の方に来るね。なんか遊ぶとか散歩行くってなるとマー君の方に行くよね。なんかうまく使い分けとるよね多分寝る時に僕いつもユリアと一緒だから気使ったんよ。仕方なくそっち行ってるの。いや安心しとるんだけどいつもわしの脇のとこで、最初さ散歩の時すごい怯えとったのにさ周りなんかランニングの人に吠えたり、やってはいけないしつけが大声で叱ることってなんか大声で叱ると吠えることをやめるどころか、エスカレートしてしまう場合が。じゃあどうしたらいいの。小さい声で怒ればいいの。違うだからそのなんかやり方が結構反応しないとかこっちが無視するとか、嫌いな音を出す。掃除機余計吠えるじゃんなんすか。トーマくんがビビるものないよね。それ吠えた時にするってこと。そう欲求とか、遊びたい興奮で吠えてる時は、それをしてる時は無視するっていう。
あと夫の場合はクレートトレーニングっていうのがあって、うん興奮とか反射してる時だからクレートに入れるのよ。チャイムがうんちしてる。うんち出てくる音なんかメカニックじゃなくて、今はその音なの？うん、お腹じゃない？チャカチャカチャカチャみたいな。絶対うんちじゃないだよ。違う。ちょっと冷たいもんだってもう出た。なんかうんち工場みたいな。だから一回クレートに入れて、吠えなかったら出してあげて遊んであげるけど、それで吠えたらずっと中にさせるって。あ、そうなん。クレート買わなきゃ。クレート買おう。でも外で吠えた方がいいってそれぐらいそれって。とりあえずなんか今一番トーマくんでちょっと困っていることは散歩中にランニングしてる人とか、まあ、他のワンコがいたら、多分遊びたいからっていうのがある。でも不審だぞ怖い人だって思ってるから吠えてる可能性高いじゃん。ランニングの人は。そうね。遊びたい時はみたいなやつ言うから。そうね。多分遊びたいだけなんだけど、うん結構興奮するけんね、うん、なんかそれで落ち着かないっていう、うん、で結構引っ張るじゃん。でわしらの腕も痛いじゃん、なんか紐持ってるで、なんかそこをどうしたらいいかっていうので今結構悩んでるっていうか。そうだね。なんかでも可能ならば、お座り待てで我慢させて、そうしておやつに集中しているうちに人が去っていき、最終的にワンちゃんが吠えずに済んだ場合はたくさん褒めておやつをあげてください。もし我慢できずに吠え始めてしまった場合も、引き続きおやつをあげ続け大丈夫だよと優しく声をかけて落ち着かせてあげましょう。これを繰り返すことで吠えないイコールおやつをもらえる、人が来るおやつがもらえるとか学び、徐々に見知らぬ人に対する恐怖心が和らいでいく。だからおやつだ。おやつか。じゃあ常に散歩の時はおやつを持っていかにゃいけんってことね。そうだね。あとある？トーマくん。あともう半年ぐらいで5歳。1月25日。あ、そうか。でも初めてだよね。ちゃんとワンコを育てるっていうか。迎え入れてからね。そう。いや僕はなんかユリアとケンシロウの若い時を思い出して、なんかって思うけど元気だねでも。元気すぎてもうちょっと。ね、まあでも今しかこの感じは味わえないからね。そうだよ。ドーマくんも年老いていくんじゃろうし。ね、だってあんなにはしゃぐからさ、絶対足悪くなる。腰悪くなるとかユリアみたいになる可能性ある。そう思うとなんか切ないね。そうでもどっちなんやろな。なんかケンシロウはさ、めっちゃジャンプしてたけど途中で自分で、これ以上ジャンプしたらやべえわって言ってジャンプもしなくなったし走りもしなくなったよ。確かに自分でセーブしだしたじゃん人。したらなんかずっと結構最後まで歩けた。最後まで歩けてたけどユリアは太らせすぎたって。それはあるよね。だって団子みたいだったじゃん。パンパンだったもんね。パンパンだってマークと初めて会ってユリア会った時すげえなと思ったもんね。本当になんかすげえ丸いわと思ったもん。丸い可愛いけどね。僕丸いって見えないんだよね。そうで昔の写真今見ると丸いなって思うけどまあちょっとねご飯あげすぎてた節はあるね。でユリア足細いじゃん。だけどなんかよくこの体でこの足でもなんかハイヒールみたいじゃん。ハイヒールじゃないやろ。手足がなんかよくこの足で持っとるなみたいなこの体を支えてみたいなと思ってたもん。お盆に作るナスとかのそうあの感じ、ひどいね。こんな感じか。でイリアのね介護について今ねとこは急にさ後ろ足が立たなくなってって思ったんだけど、なんか今見ると後ろ足は動くじゃん。動くね。動かそうとするじゃん本人で。でも前の手がさ動かないよね。でも最近ね寝る時さちょっと変えたじゃん寝方。たまにあの手でわしのことゴシゴシする。そうなの。動くやん。なんなのかね、背骨か背骨のでもヘルニアだから背骨なんだよ。でなんかでも寝る時間が最近すごい増えたよね。増えた。長くなったよね。ほぼほぼ寝とる。前はなんか結構起きてる時間もあったんで、昨日なんかこっちの部屋来たらユリアンのなんか場所はそこなんだけど、仕事してる時は僕の仕事するデスクの隣のトーマのトイレあるじゃん。それ屋根ついてるじゃん。あれの
上に置いて、もう本当にすぐこの距離、でユリアとこうやって見ながら、ユリアこうやって見ながら仕事してる。もう今年で17歳になるか。そうだよ、17歳。ケンちゃんと同い年になるもんね。そう。最初わし結構太ももの上にさ、座らせて、一緒になんかおること多かったけど、それもなくなり。あ、そうね。そう、なんかそれがもう多分耐えられんぐらいヘルニアが痛くて、でその後モグっていうビーズクッションか。そうであれに変えて、そうあれでこういう風にね始めたけど、そうあれがなんか辛くなったのか、なんかあとなんかね、床ずれみたいなのができ始めたよね、多分同じ体勢じゃけどさ。あ、そうだね。そうで、なんかやっぱ良くないねってなって、グーグースリープっていう犬のベッドを買って、それから横で寝るようにしたね。最近はさ、抱っこしても嫌がるよね。そう長時間の抱っこは嫌がるね。なんかスリングとかさ、ああいうの入れればいいけど、あ、そうね。わしらがこう腕でこう抱っこすると、もう違いますっていうね。いやーってなる。で最近さ、気になるっていうかあれだけど、鼻水がすごい出るよね。あ、そうね。まあそれをちょっと拭いたりとかはしてるけど。拭いたり、マー君やめてさ。マー君も朝から仕事行って、わしが夕方帰ってきて、そしたらもう帰ってきたらさ、玄関でもう聞こえるわけよ。ユリアがキャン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 起こしたらもうブシャーみたいなブワーみたいな出るよ、鼻水が。そう、これです苦しいわなと思いながら、そう、まあカメラついてるけど何があるか分からんけんさ、そうなんよね。ちょっと心配よね、やっぱ鼻水の量はね。口でねちゃんと息してくれるからいいけど。そう。でもまあご飯はいまだにちゃんと自分で解除はしながらだけど、食べるよね。そうちゃんと食べてくれるし、食に対してはさ抵抗はないよね。抵抗ない。ご飯に一緒に入れてるチュールみたいな、エイジングケアっていうピューレか、あれもたまにさ、ご飯に入れてるけど単体でユリアにちょっとチューチューさせたりとかさ。あ、そうなんだ。そうあれ大好きじゃん。だけど近く持ってったらさ、もうすぐペロペロしてくれるけどさ。そうあれは単体であげてないわ、私は。たまにね。っていう感じかな。ね。ちょっと後悔としてはユリアのケンシロウもそうだったけど、ちっちゃい時から歯磨きトレーニングがうまくできてなかったから、それがちょっと今大変。まあね。そうケンシロウって絶対噛んでくるからやめたいよ。おやつでごまかしてたけど、歯磨きガムみたいな。ケンちゃんはだって危なかったもんね。歯磨きしたら指がもげるぐらいの。噛まれたっけ？私は噛まれたことないけど、だってこれそうだ。ケンちゃん思い出？そう。もう血が止まらなくてさ、どうしようと思って。でケンシロウがごめんねみたいな感じで。やった後に後悔する。っていうことで、ゆりえちゃんの介護も、まあこれからどうなっていくかちょっと分かりませんけれども。そうね。分かりませんけど。だってどう変化していくか分からないけどね。17歳になっていただいて、でそして20歳まで元気に。プレッシャー。でもちょっと変なさ、誕生日とかにさ、なんか今までちょっと特別感を醸し出そうとしてさ、なんかケーキとか買ってきてたけど、ちょっとそういうのはちょっと負担になる可能性があるから、なんかケンシロウそういうのしすぎたかも。そうだね。お祝いするのってさ、なんか多分本人はさ自分の誕生日なんて認識もないからさ。そうね。多分それって飼い主のさ、エゴみたいな感じだから、それよりかはちょっと体に優しい何かを。てかもう普通通りが一番いいのかもしれんよね。そう。至って変わらぬ毎日が。そう。食事とかね。ユリアの負担にならないこと。トーマくんはさまだ若いし、ねあげてもいいと思うけど、ユリアはちょっともうこのまま食事は変わらず、いいものっていうか今のものをあげて栄養のあるものをあげ続けるっていうので、そうねのがいいかなっていう考えになりましたね。はい。こんな感じで。そして皆様ここでですね、お知らせなんですけれども、質問箱っていうのを作ろうかなっていうことで、皆様からのちょっとした質問とか、こういうこと気になるなとかっていうものを投稿できる質問箱を設置いたします。そこになんかそういう質問とか、今日のテーマが同性パートナーの長続きみたいな話もしたんですけど、なんかそういうなんか恋愛相談みたいなのも
いただけたら独断と偏見で口の悪い2人がちょっと回答しますのでですので、はい、ちょっとよかったら送っていただけるとあ嬉しいりがたいです。はい、なのでよろしくお願いします。お願いします。はい、はい、では、はい、ということで今日はちょっと長くなりましたけれども、はい、こんな感じで、トーク動画もたまには、たまにはねちょっとよろしいかなということで、ね、めっちゃ喋るしね、なのでちょっと喋るネタも含めてちょっと質問をね皆様から、いただきたいと思いますので、ぜひぜひよろしくお願いいたします。お願いします。はい、ではということで